皆さん、チョコエストレア市場でございます。こちらはですね、定期点検を受けたまりましたのでね、点検をさせていただいて、はい、一回りだけ、ね、はい、最終的なね、点検でございます。エストレア、もう販売終了になって最終ですよね。された当時もね、要は旧車のデザイン、目黒ですよね、 S7 とか S8 とかそういうのがなんかあったみたいですけど、そういった感じのデザインっていうことでよろしいんですよね。でこちらをですね、全部ドラムブレーキのタイプ、よりねクラシックな感じでございます。ただフロントはそうは言ってもね、ダブル、失礼、ツーリーディングドラムブレーキっていうですね、はい、通常のブレーキよりも低く仕様になってございます。でシートが通常のシートではなくて、つわ型っていうんですかね、はい、そういったシートが、ここにもスプリング入ってるんだね、はい、シートもサスペンションもついてる、そういったものがついておりまして、よりクラシカルなイメージで、まあ、当時は懐かしいね、今、まあ、その当時若者の人は新しいな、ちょっと古いデザインでかっこいいなっていう感じだったんでしょうか。さらにはね、もう今となっては、まあ、その当時ね、若者だった方々もね、いい経験を積まれ、あ、懐かしいねっていうね、そして、まあ、新しい車両がね、もうないのであれですけど、今の若者が見るとかっこいいなっていうふうに思うのかもしれないというところでございます。全部18インチですかね、後ろ17でしたっけすいません、ね、うん、空冷の OHC の半気筒エンジンということで、まあ、出力がどうのこうのとかですね、そういった類のバイクではない。ただですね、非常に大らかな感じ、これでこうね、コーナーを攻めてやるんだっていうようなバイクではないですね。ただ乗っていて非常に幸せな気分になる、そんな感じのバイクじゃないですかね。これマフラー純正ですよね、 K マーク、そうですね、 KHI 純正なんですけど、結構いい音しますね。うーん、うーんですね、うん、まあキャブ車でまだそんなにねうるさい時代、まあ、まあでもそうですね、90年代はうるさかったですか、なかなかこういい音しますよ。乗るのが非常に楽しい、淡々とね、そんな感じしますけどね。まあ、12ヶ月の速度でね、やらせていただきますね、まあ、ステムのね、形じゃないか、あとブレーキですね、ブレーキに関してはこれドラムブレーキ一回全部バラして、そして、カムとかね、グリスを塗り直してですね、はい、組み付けてございます。でブレーキケーブル、フロントのブレーキケーブルはだいぶね硬くなってた、たんですけども、こちらに関しては交換をね受けたまわりましたんで、はい、であとスロットルケーブルですね、はい、この2本なんか長いのがついてたんですよ。でちょっとねこれ脱着するときなのかな、なんかちょっと無理してやってたみたいで、インナーが折り曲がっちゃってたんですよね。だからまあこれは交換した方がいいかもしれませんねなんて前お話をさせていただいたんですけど、はい、その度新しいものに交換していただきました。 ZX10 でしたか、ね、全然違いましたね。その他エアクリアエレメントですね、交換で、タペットバルブクリアランスの点検、まあ、プラグの点検、まあ、そういったものは一通りやらせていただいてございます、はい、あとエンジンオイルの交換ですね、はい、エレメントは前回交換してますので、まあ、今回はオイルだけというところです、はい、あとスポークがどうだとかね、緩みがないかとか、まあ、もちろん、ね、折れ曲がってないかとか、そういった部分とか、もちろんタイヤの空気がどうだ、透過類がどうだ、そういった部分を点検ということになります。
で、まあ、ホイールとか外してるんでね、うん、そのあたりで、ね、ちょっとね、確認してるわけでございます。あと、フォークブーツがね、左側ちょっと切れちゃってますかね、それがちょっとあれですけど、まあ、いずれは交換しないとっていう感じでございます。ホイールに関しては持ってないですね、やっぱりあの錆びてないですよ、ブーツが出てるんで。流しててね、非常にこう運転してて楽、うん、で実はこれ初めてなんですよね、乗るのね。エストリア自体初めてですし、特にこのシートがね、このタイプ、これ最初ちょっとこうお尻の収まり感から前面に座るのかなと思ったんですけど、ちょっと後ろの方に座った方がいいみたいですね、うん、広い部分にね。そしてちょっとこうシートが沈むんでちょうどいい感じになる。前面に座るとちょっと斜めっちゃってね、飛ばす気にならない、これがね、いいですね。あーみたいなね、そういうのはないですね。ただただ淡々とね、こんな感じで走るのがいいのかな。エンジンのこう鼓動っていうんですかね、それをこう感じながらね、まあ、SR とかも、まあね、近いですけど、残念なことにそういったこう空冷のタンクとエンジンはみんななくなっちゃいましたね。まあ、排ガスがどうだとかね、屋根なんだとかね、そういった部分で、まあ、厳しいってのは分かるんですけど、ちょっと残念な部分ですね。で昔はやっぱりこういう空冷のタンクとエンジンいっぱいありましたけど、例えばホンダさんとかですとね、GB ですか、 GB250 なんてね、まあ、400っていうのもありましたけど、ホンダさんの場合はどっちかというと頑張っちゃうシングルみたいなね、鼓動を楽しむというよりもスムーズにね、回転が、回って、そしてさらに、高回転までね、なんかレースだみたいな感じのシングルエンジン、ね、ちょっとすごいですね、白煙ちょっと今時珍しいですね。いいですね、やっぱ飽きのこないデザインとかね、そう流行りを、ね、追ってないんで、うん、エンジンのエンブレムにはねクラシックシングルなんて入ってますけどね、はい、これはなかなか。でメーターもシンプルでいいじゃないですか、ね、昔ながらのねアナログメーター でウィンカーがね左右にあったりして、うん、パタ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 って感じがねちょっとするんですよ。ちょっと純正らしからのね感じしますけど、さあブレーキよく効きますよ、うん、どちらかというとやっぱり前よりも後ろを効かせるタイプですかね。でも前も思いっきり握ればやっぱりツーリーディングなんで、ちょっとね加速させますね。アナログメーターだんだんねなくなってきちゃったんであれですけど、やっぱ貴重ですね。さすがにね、まあ、ね今の中で絶版になるとねすぐ値段が上がっちゃうみたいなね、特に川崎ですしね、この辺りは非常にねなかなか手が出しづらくなってくるっていうね感じですけど、あと部品がねどれぐらい手に入るのかとかね、まあ、そういうのもありますし。でまだね実は新車で買える場所があるんじゃないですかね。ただこれ、まあ、名前がエストリアじゃないですけど、うん、W250 っていうのがですね、東南アジアで輸出してた、ね、経緯がありますので、まあ、その辺りでですね、うん、そういったものをね購
中古はね長い年月作られていましたので、最終型の方はやっぱり値段がね非常に、あまり可愛くない金額ですから。ただ古いと古いで結構ねいろいろ直さなきゃいけないとかね、そういうのもありますんでね、ちょっと難しいですけどね。とりあえず250っていうのが、まあ、なかなかいいあれですね、まあ、車検がないっていうのもハザードで、どんなんよこれ、ハザード危ないプッシュじゃないのかな、どうなんだろう。こういうだからこういう市街地みたいなねところで、まあ、スピード出せないところ、こういうところをね、こう淡々とね、走る。これもまた楽しいですね。こう、ちょっとマフラーからの音もよく聞こえますしね。ブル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 ってね。バイクの楽しみ方っていうのは、いろんなのありますけど、そういうのもね、やっぱりいいですね。これ VFR、今ね、ちょっと終わっちゃってますけど、それでこの、まあ、30キロぐらいでここ走るのはなかなかちょっとしんどいような、出したいなっていうね衝動に駆られそうな感じがしました。その点やっぱりこの手のバイクは、乗ってていいですね。あ、でもこれあれかやっぱりあの年取ったっていうのもあるかもしれないですけど、こういうのがね、ああいいねって思えるっていうね、メタノイズもいいですね。もしかしたらやっぱりね20代の時にこれ乗ってたらいいなって思ったかもしれないですね。いや欲しいと思う。そうですね、やっぱり当時はね免許持った頃は思わなかったですけど、どのバイクも乗るとああなるほどねとか、こういうなかなかこういうところがいいねとかね、そういうのがありますよね。そういうのをね発見するのも楽しいですよね、うん、まあでそれは人気あるんでね、あれですけど、まあ、人気のないバイクだったとしてもそういうのもあると思うので、自分なりにね、いやこれね実はいいバイクなんだよみたいなね、そういうのを楽しむっていう、ちょっとこの低速からちょっと少しね加速してくるの音がいいですね。これはねちょうどいいね、音もあのマフラーからの音もこれぐらいでちょうどいいですね。これほらあんまり大きくなっちゃうと今度目に耳にね耳障りになるんで、ちょうど気持ちいい感じの、絶妙ですね。あんまり静かでもねちょっとつまんないですし、でとりあえずお着でございます。であとちょっとまあね、確認点検して、はい、問題なければねご連絡ですね。電圧もね電池ついてますけどデジタルので普通に上がってますね。ストレアでございました。